天気と電車。1メーターの23度。はい、今日も天気が良くて撮っています。向こうの山は雪が積もって白くなってます。一気に自分だった。こんな感じです。やっぱ天気時に撮影するのは、撮影って言った方がいいのかな。天気いいは眺めも素晴らしいです。
おしまい。また明日。